ございます。お待たせしました。11時45分発、伊豆長岡駅に発車いたします。発車します。ご注意ください。お待たせいたしました。このバスは静浦山岡リハビリ病院、温泉駅手湯、伊豆長岡駅行きでございます。ご乗車いただきましてありがとうございます。運賃は後払いとなります。お降りの際はお近くのブザーでお知らせください。なお、走行中やむを得ず急停車する場合もございますのでご注意ください。次は大手町でございます。お客様にお願いいたします。車内では携帯電話をマナーモードに設定し、通話はご遠慮ください。
険ですからおやめください。市民文化センターへおいでの方はこちらでお降りになると便利です。
磯野町です。はい、ありがとうございます。発信します。失礼します。ご注意ください。南磯野町でございます。次、止まります。席をお立ちください。はい、南磯野町となります。はい、ありがとうございます。南磯野町です。はい、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。はい、お待たせしました。お出しになります。発信します。ご注意ください。徳島。次、止まります。お客様自身の安全のため、ドアが開いてから席をお立ちください。はい、長谷川となります。はい、ご乗車ありがとうございました。長谷川です。はい、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。発信します。失礼します。ご注意ください。昭和1。ドアが開いてから席をお立ちください。はい、昭和入り口となります。はい、ご乗車ありがとうございました。昭和入り口です。ありがとうございます。はい、発信します。失礼します。ご注意ください。次は八景町でございます。
足元気をつけてください。ぜひ、はい、確認です。発車します。ご注意ください。次は市営公会堂前、市営公会堂前でございます。資源公開門前へとなります。扉が開いてから席をお立ちください。はい、ご乗車ありがとうございました。資源公開堂前です。発車します。お願いします。ご注意ください。次は馬込でございます。
割券を運賃表に合わせて運賃箱にお入れください。バスも聖火などの交通系 IC カードでお支払いのお客様は運賃箱の IC カード読み取り部にしっかり1秒タッチしてください。定期券の方ははっきりと運転手にお見せください。お降りの際、車内に落とし物、お忘れ物のないよう今一度お確かめください。終点、伊豆長岡駅でございます。ご乗車ありがとうございました。まもなく終点伊豆長岡駅でございます。お降りの際はお忘れ物、落とし物ございません